はい、皆さんこんにちは、タートルです。今回はですね、太もも痩せということでワンレッグデッドリフトというメニューをやってみようと思います。でこのメニューなんですけども、太ももの裏を鍛えるメニューなので、前ももが張りやすい人とか、あとは太ももがムキッとねやりたくない人におすすめなメニューになります。で今日はね、一応用意してもらうものはこういった本もしくはちっちゃいバーベルがあれば用意してください。で、今回、ストレッチをした後に、そのワンレッグデッドリフトを一緒にやっていこうと思うので、見ながら真似をしてもらえたらと思います。では、行きます。はい。まずですね、太ももの裏を鍛えるんですけども、足が太くならないようにするためには、ストレッチが大事です。まず、ストレッチやっていきます。右足から振りながら、伸ばしていきます。走る感じですね。手を動かしてください。できるだけ高く上げて、後ろにもしっかり上げる。両方ちょっとバランスがいるんでね、難しいですけども、これはまず今から10回いきましょう。1、2、高く上げれば上げるほど伸びます。4、5、6、7、8、9、10、反対足もいきます。1、2、3、これ結構バランスがいるんでね、1回1回バランス崩れたら足ついてもいいです。足ついてもいいんですけど、できるだけ前ももも伸ばした方がいいので、後ろにしっかり振ってください。そう、10回。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、OK です。では、エクササイズの方をやっていきます。本またはバーベルを使うんですけども、右足を後ろに上げて、左足を少し膝曲げます。で、このまま前かがみになりながら、上げてる足を高くしていきます。できるだけ遠いところに置きます。置いたら上がっていきます。それを取りに行きます。で、起き上がります。できるだけゆっくりです。膝があんまり曲がりすぎると、前ももに負担がいきますから、膝を曲げるのはほんの少しだけです。ほんの少し曲げたままずっと動きます。10回いきます。1、2、3。これ結構ね、足の裏を鍛えられます。よいしょ。5、4。取ります。1、4。ああ、きつい。OK、反対いきます。結構これね、太ももの裏も効くんですけども、足の裏とかふくらはぎもね効きます。でふくらはぎも伸ばしながら鍛えてるんで、太くなりやすい人にはふくらはぎもおすすめです。ではいきましょう。よっしゃー、オッケー、お疲れでしたー。
はい、一緒にやった方お疲れでした。結構これねバランスがいるんで難しいんですけども、まあ、ゆっくりねバランス取りながらやってもらえたら太ももふくらはぎ痩せに効きます。で、あとはね足の裏の力がつくとむくみにくくもなるんで、しっかりねこれは足の裏の筋肉もこういう風に重心取りながらね使いますんで、下半身に悩みがある方はこのメニューがおすすめです。で、このメニューなんですけどもそこまで負荷がないので、まあ、2セットぐらいやってもらえたら効果的かなと思います。で、ストレッチをねやってこれをするのと、ストレッチをせずにやるのだったら、ストレッチをしないでやった場合は太ももの前と裏、筋肉のバランスによっては前ももが疲れた感じがする場合があります。なのでしっかりねストレッチを必ずやった後にこのメニューをやってもらえたらと思います。で、太ももの裏もですね、ストレッチをしてからやるとあんまり疲れてこないんですけども、ちゃんと効いてますんで、まあ、これぐらいが適度なね負荷で適度な回数かなという感じになりますんで、まあ、あんまりね負荷がねあるとやはり筋肉っていうのは大きくなりやすいですから、スクワットとかねして太ももを太くしたい人、なっても気にならない人っていうのはスクワットしてもいいんですけども、あんまりね太くなりたくない、ムキッとしたくない、硬くなりたくないと、そういった方にはねこのメニューおすすめですんで、とにかくやりすぎると太くなりやすくなるんで、やりすぎないぐらい、今の分の2セットぐらいがベストかなと思います。それを週2回ぐらいねやってもらえたら太もも裏に効きますんで、ぜひよかったら頑張ってみてください。今日もご視聴ありがとうございました。説明欄のブログ足痩せブログなんでぜひご覧ください。今日もご視聴ありがとうございました。